はい、お疲れ様です。今日は、1月2日です。はい、今日もですね、お休みでございます。何も入っておりません。で、やることリスト昨日ね、やろうと思ってたんですけども、地震がね起きてちょっとスタンバイというか様子見ということで、結局この取り替え作業はねやってないんですよ。なのでやっていきたいと思います。こちら入れ替える、電源どうだったっけ。電源まだ出してないの。いや軽いな。出してるな。これは電源行方不明です。どんな電源？いや、わかんないな。どこやったっけな。マジで電源ねえな。そんなことあります？近っ。ありました。はい。で、これが多分あっちのパソコンなんですよね。センドリターンみたいな。何やってんだろう。これズボって言うよね。あれ言わない。言わないの。とりあえず移植完了した。結構すぐ終わってしまったな。なんかライブ配信やってた時用のセッティングみたいなので余計なのがついてたみたいで、オンラインレッスンに関しては単純にこっちの MacBook Pro からのオーディオを入れて、でそれをただ出してオーディオインターフェースの後ろに戻すっていうだけやってたっぽいですね。なるほど。まあそのうちつなぎ方これ変えようかなとも思うけど、どうだろう。1,2,3,4 ってね、マイクとかギターが刺さる感じで、7,8,9,10,11,12 っていうところがまだ余ってますね。でこれはステレオで入れてくださいよみたいな。ちょっと音出してみる。とりあえずでリバーブとかももうついてんでしょ。おお、はいはいはい、いいっすね。 OK です。見た感じノイズもはいありません。素晴らしい。まあちょっとね、使っていくうちにギターとかベースとかそういうのも含めてつなぎ方は変わっていくとは思うんですけど、とりあえず現状はこれで OK という感じでございます。なんだ、すぐ終わったじゃん。ミキサー入れ替えるってどっかにあったの気がしないな。うん、見つからん。まあいいや。au 氷川台店だったかな、そこ。いつからやってるんですか。平和台か。営業中携帯をね機種変しないといけないんですよ。しなきゃいけないってわけじゃないんだけど、結局なんつうの、月々の携帯代プラス本体代を4年分の分割をしてまして、この2年間使ったタイミングで返却すると残りの2年は払わなくていいですよみたいな。まあその代わり新しくまた同じような契約しましょうみたいな。半額で買ってますっていう風にするには1日も早くこれを返却した方が得なんですよ。多分そんな感じだったと思う。はい、ちょっと電話してみようか。
もしもし、ちょっとお伺いしたいんですけれども、今在庫で15のプロですか、はい、ありますか？黒、白、ナチュラルチタニウムとブルーすべてございまして、ね、あ、在庫なんですけど、はい、在庫あるんだ。じゃあそれやりに行こうかな。できれば早い方が得ですよね。あ、まあ、ただ月をまたがなければ基本的には一緒なので。あ、今月中だったらじゃあいつでも。そうですね。なるほど。明日の、はい、朝10時以降でしたら30分単位でお好きな時間を取りできそうですね。あの、免許証か保険証かマイナンバーカードなど、はい、確認できるもののご持参をお願いいたします。はい、あともう一個、はい、よろしくお願いします。はい、OK です。はい、じゃあこれ終了。ん、こっちからしかないの？んなわけないでしょ。あ、そっか、オフィスだからか。領収書ね。あ、やばい。で、ね、買い出しというか池袋行かなきゃいけない。ちっちゃいやつとあっちも、うん、壁比べみたいな。じゃあこのローストビーフみたいなやつ、ちっちゃいやつ1個ください。はい、1個で 105g。